アウト。いいよ。さっきはごめん。うん。あれはどうすることもできへんし。でもアウト悪くないよ。悪くないよ。ごめん。俺が悪いって。ほんまにごめん。全然気にしなくて。アウト。渡辺先輩。ちょっとさ、アウトと2人で話したいから席外してもらえるかあ、わかりました。な。ありがとう。アウト。まずごめんな。いや、ほんまは3年生だろ俺らがもっとしっかりせなあかんのに、アウトに全部責任を負わせてしまって、ほんまに申し訳ないと思ってる。いや今から監督のとこ行ってこようかなと思って。なんでですか？いや、これからはアウトのミスを3年生全員で追おうって。だから気にすんな。